皆さんこんにちは、胡蝶しのぶです。皆さんはマッチ売りの少女のお話ご存知ですか？今日は少し変わったマッチ売りの少女が登場するお話を紹介したいと思います。マッチ売りの少女のお話知ってるよという方がいましたらグッドボタンを押してくださいね。あ、皆さんマッチ売りの少女のお話ご存知なんですね。今日はちょっと変わったマッチ売りの少女のお話、一体どんなお話なんでしょうか？マッチ売りの少女のお話、始まり始まり。あるところにとってもマッチョなマッチ売りの少女がいました。マッチはいりませんか？マッチョのマッチはいりませんか？あ、そこのお兄さん、マッチョのマッチはいりませんか？うむ、マッチョのマッチか。とても不思議な組み合わせではあるが、あいにく今はマッチを必要とはしていない。すまないがマッチは買わない。ではまた。あ、行ってしまった。なかなかこのマッチ売れないな。あ、あんなところに綺麗なお姉さんが。そこのお姉さん、マッチョのマッチはいりませんか？マッチョのマッチですか？はい、これはすごくいいマッチですよ。どうですかお姉さん、いりませんか？マッチョのマッチはちょっと必要としてないかもですね。すみません。あ、行ってしまった。どうしてマッチが売れないんだろう。マッチョのマッチ売りの少女はマッチが売れずにとても悩んでいました。売れないな。今すぐ火が必要だが、どこかにマッチかライター売ってないかな。あ、お兄さん、マッチョのマッチはいかがですか？お、こんなところにとても良さそうなマッチが。いいところだ、マッチが必要だったんだ。それいくらだ？はい、1本100円です。1本100円だと？それは高くないか？これはとても丈夫なマッチなんです。1本100円の価値はありますよ。100円のマッチなんて買うものか。よこせ。あ、無理やり取らないでくださいよ。いいや、よこせ。うわあ、なんて強引なやつなんだ。マッチョなマッチ売りの少女からマッチを奪おうとするなんて。あら、こちらから鬼舞辻無惨の気配がしたが。あ、あんなところに倒れているぞ。はい、今私のマッチを奪おうとしたのでやっつけてやりました。すごいな、マッチョのマッチ売りの少女。よし、そのマッチ一本もらおう。ありがとうございます。うむ、君と一緒で丈夫なマッチだ。よし、大切にしよう。はい、鬼舞辻無惨という悪い鬼を倒したマッチョなマッチ売りの少女のマッチはとても丈夫と評判になり、いろいろな人が買いに来ましたとさ。めでたしめでたし。体をしっかり鍛えてマッチを売るといいことがあって意外と売れるものですね。ちょっと変わったマッチ売りの少女のお話、今日はこれでおしまい。動画を見てくれた方、コメントで感想もいただけると嬉しいです。いつも皆さんのコメント見てますよ。コメントくださる方、本当にありがとうございます。皆さんのことが大好きです。それじゃあ今日はこの辺で。じゃあね、バイバーイ。今日の鬼滅のスクラッチ、誰が隠れてるかみんなわかるかな？今日の鬼滅のスクラッチ、誰が隠れてるかみんなわかるかな？正解は伊之助でした。ちょっと難しかったかな。わかった人すごいね。おめでとう。
動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリ。アソブームの画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリ。そう、YouTube のボタンをポチッと押すメリよ。そうするとアソブームの楽しい動画が毎日見れちゃうんだよね。シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録してアソブームの動画いっぱい見るメリよ。そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチするとアソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これからもアソブームよろしくメリ。